食用鯉で言ったら大きいサイズになります。鯉の身が最初この辺りもこう太ってるとか太いのがだんだんこう円錐に近くなる。でレグが豊富だからいい鯉ができるな。コクっていうのは鯉のコクを楽しんでいただく汁物なんです。ここにキャベツしか出てない。鯉に恋して創業100年です。だいたいキロ数で言ったら 2トン500キロで、匹数で言ったら2000匹ぐらい入ってます。今日は40箇所ぐらい出荷します。500匹から600匹ぐらいで700キロから800キロぐらいのキロ数になってます。うちは鹿児島の指宿にも養殖場があるんですけども、そこで孵化からだいたい手のひらぐらいの大きさまで、大きくして、そこから浮き橋にある流水式養殖っていう6箇所の池を使って山水の流れを使ってですね、養殖して出荷できる大きさ、食べれる大きさにして、そこから本社に持ってきて出荷するっていう流れになってます。やっぱり生き物なので死なせないようにすることと、できるだけ早く美味しい鯉にするっていうのが難しいですかね。餌をあげるんですけども、その時の寄り具合によって鯉が全然寄ってないのに餌をあげてしまうと、その分ロスが生まれたりするし、いっぱい寄ってるのに、少ない餌の量だったらやっぱりその分身の大きくなるのも遅いので、その辺はやっぱり養殖の管理してる人がいるんですけども、その人が見て餌の量を増やしたり減らしたりっていうのをしてます。だいたい1年半から2年で1キロから1キロ超え、2年ぐらいかけてこの大きさになってます。大きければ大きいほどいいですけども、そのお客様がやっぱり大きい鯉がいいとか小さい鯉がいいとか、そういった要望があるので、その要望の大きさに、合わせていくっていう感じですかね。大体これが 2.5 キロぐらいある鯉で、食用鯉で言ったら大きいサイズになります。大体食べれる鯉は黒い色をしてます。ため池っていう流れがない池で育った鯉は丸みをこう幅がある鯉になることが多いですね。で、流水式って言って山の流れを使ったところで養殖した鯉はちょっと細長い幅がない鯉になってます。これなんかメスでだんだん産卵が近づいてきて、結構卵もしっかりしたやつが出てますね。上が全部お水を汲み入れて
なおかつ、この地域で初めて地下水を利用するような形で、どうしても大雨とか降ると濁るじゃないですか。そういった時にはすぐ地下水に切り替えて、少しでもきれいなお水でこういういい環境を作って、広松さんから仕入れた鯉を約8回以上、我々枯らしっていうんですけど、餌とかもいった与えずにお水だけで放流しておくと。広松さんのもいい餌を使っていただいてるんで、なるべく臭みのない鯉をお届けいただいてるんですけど、鯉の身が最初この辺りもこう太ってるとか太いのがだんだんこう円錐に近くなると、さらしが効いてくると少しずつ少しずつ身が締まっていって、我々がこうポッと握った時に硬いんですね。言ったらこの手触りっていうのが一つ我々も気にするところで、同じ生けすでもまださらしが効いてないなと思った時には生けすに戻してもうしばらく放流させてるっていうようなところがありますね。鯉の食文化っていうのは清水独特、よそにないんですよ、こんな鯉料理屋さんが。僕は能楽師なんですよ。で能楽師の称号を持ってるけん、能楽というのは本質は食にある、まず食べること、そういうのをして、ああせっかく生まれ育った清水の食文化、この鯉っていうよそにはないあれがあったんで、少しでも貢献できればなと思って。鯉の口の中の方に口腔歯っていうのがあって、これで何でも硬いやつでもガリガリ食べるそうなんですよ。最初から餌を入れてですね、で一旦アクを取ってなるほど。でそんなざく切りにした玉ねぎを入れていって、で玉ねぎからも甘みが出ますので、この状態からちょっとこまめにアクを取りながら30分から40分以上はしっかりと煮込んでいくと。でそれで鯉の旨味とか玉ねぎから出る甘みとかそういったものがぐーっとスープに出てくる、はい、コクっていうのは鯉のコクを楽しんでいただく汁物なんです。刺身したら普通大根のつまよね、鯉の洗いっていうのは刺身と違って薄く1ミリぐらい大きいでしょうが、それをパーって並べるときぺちゃーってなって立体感がないんですよ。食べたらと下についてるときこう洗いからこうできる立体感を出してます。はい。
間違いです。いや、もうほとんどの方はご予約で無理になります。11時半から12時に3名様です。一応祭日はですね、もうお昼のランチタイムなんかはもうほとんど予約で埋まってしまって、ありがたい限りです。お部屋の数がうちが少ないんでですね、どうしてもちょっともう予約ですぐ埋まっちゃうと、そういう申し訳ないという感じです。うちはですね、父が先代なんで、初代なんで、今年43年目になりました。清水のお店さん、他のお店さんっていうのは、100年、150年続いていらっしゃるお店ばっかりの老舗なんで、うちが一番ペーペーの若造のお店です。これが、3人から4人間前の大盛りの船盛りで、私は大体、お二人から3人前みたいな。それから、お一人さんが増えてきてるんで、これが、お一人さん用の船盛り。冬窓白子っていうのは、夏場はぺしゃんこになってるのが、冬場はだんだんふっくらしてきて甘みが出てくるんですね。大体白子っていうのはどこのお店さんもホイコクに入れてるんですよ。でもちろんホイコクに入れても美味しいんですけど、せっかくの冬場のふっくらした白子は白子だけのお料理をうちは提供してるんで、この辺りちょっとしっかりと磨いていって下ごしらえをした後に白子の刺しでお召し上がりいただくと、常連のお客様にはもう白子の争奪戦みたいな感じで。の刺しに使うポン酢ベースのジュレですね。やっぱり夏と冬で恋はガラッと変わるんで、やっぱり冬は冬ならではのお味っていうのをやっぱり楽しんでいただきたいなっていうのがあるんでですね。清水には水が3つあるんですよ。風流系統の白坂川中
この水と滝の水と天山山系の清川っていう水が3本あって清川一番左のこの水が濃いのが一番いいっていうそういう警察がしたわけやなかろうけど老舗の洗剤なんかが清川の水がいけすには一番横が空いてるそういう話をされたんですで水が豊富だからドーンと入った水が循環してバーッと出ていくとかそういうのがこのいい声が出てるのだから板前の包丁さばき以前の問題パリッとなったような感じ、これやったらまだ柔らかい感じですね。俺が毎日はこれよりこんな感じで親父はずっと30年間まあこれ30年以上当てていくとこんな感じにもこれを親父がもう数年前に小木市のいろんな食材美味しい食材とかを東京のそういう料亭をお借りして振る舞うっていうイベントがあったんですねその時にそこの料亭の板前さんがうちの親父の立ち包丁を見て「はあお父さんこれしびれる形ですね」みたいな感じで言っていただいたみたいで。はい。今日刺身美味しい初めて洗い刺身初めて食べた洗いとは違って洗いと違ってまたねコリコリしてるコリコリして、じゃあゆきさん行きます。いいじゃん、小ネギ取ってくる？
あ、お願いします。はい、了解です。このままちょっとしばらく。はい、これも行きます。こいならを食べたり、キャベツと巻いて食べたり、キャベツだけを食べるのに酢味噌がよくあるんですよ。またね、食べてしまったらキャベツだけ別にくださいっていうお客さんもたまにいらっしゃいます。じゃあ、広間行きます。お二人さん、すみません。失礼します。お刺身が。普通お刺身ないですね。あ、今の冬場の時期だけですね。2月は看護祭りやってるんで、その時期だけこう、せっかく油が乗ってるんで。美味しかったはい、です。よろしく美味しかったです。私百姓育ちやし百姓やけん、昔から泥臭いとかおっしゃるけど結構きれいにさらしてしてるからおばあちゃんがなんかね、元気がないとこれ食べたらいいとか言う。本当ね、だから、料理全部料理した時はこう頭落とすでしょ。今でいう肝臓かな、あれキュッと飲みましょう。今でこそいっぱい栄養があるけど昔はなかったから、もうやっぱいいタンパク源ですよ、小さい時から。
まずこの清水っていう地方には、名水百選にも選ばれた清水の滝っていうのが上にあるんですね。でその滝の上の方に清水観音っていう観音堂があるんです。今からそれこそもう150年以上前の話なんですけれども、まだ鯉料理がこの地域に定着する前っていうのはすごく貧しい地域だったんですよ。ですがその清水観音堂の方にお参りする方っていうのは参拝客がかなりいらっしゃって、でその時期に今の鯉料理屋さんの一番老舗になるところのお店さんが参拝客用に旅籠を建てになったんです。そしたらその旅籠を建てた時に、何かちょっとおもてなしできるようなお料理がないかなっていうことで観音堂のご住職にご相談をされたんですね。そしたらそのご住職のお父様かおじい様かが長野県にお勉強に行かれて、でそこで鯉料理をお出しになられたと。それがすごく美味しかったっていうのが印象にあられて、その長野とこの清水っていうのは水がきれいで環境も似てたので鯉料理をやってみたらどうっていうことで教えていただいて、それを始めたところですね、非常に好評で臭みもなくてこのお水のおかげで鯉がすごく美味しいということでバーッと広がっていって、これが約150年ぐらい前ですね。それから旅籠形式でもお辞めになられて、清水鯉料理屋さんが最盛期は20軒以上あったんですが、食文化の多様化とか後継者不足とかのいろんな問題で今は8軒程度にはなってしまってるんですけども、やっぱり今でも長野の方も時々お見えになってですね、長野で食べた鯉も美味しかったけど、いや全然こっちの荻の鯉も美味しいとか、あるいは福岡の大川とか久留米にも鯉を食べられる食文化がある地域があるんですが、この方たちがやっぱりしつけ役になられて、自分たちが食べてる鯉よりももう荻の方がよっぽど美味しいと、これは負けだみたいな感じでですね、それでも口コミでダーッと広がっていって、今に至るような感じですね。美味しいやろ。美味しいね。パンがついてます。お買いになってからまたどうぞみたいな。いや、元気な姿を見せてくださるだけで。まんじゅう用事詰めていや、大丈夫。大丈夫。どうもありがとうございました。どうもすいません。どうもありがとうございます。また来ます。別のところ何回か行ってたんですけど、主人が連れてってくる時もすごく美味しかったから、実はあれが初めてだったから、俺喜んで、これキャベツ引かれてるから、シャキシャキかな。すごくなんかね、多分姉も感動して、僕のキャベツと。冬場脂が乗ってますね。寒鯉をお刺身でどうぞ。鯉の洗いでございます。鯉ここ熱いですね。お気をつけください。
れは寒ブナのお刺身でございます。寒ブナはお寿司とかに使う甘酢か刺身醤油でお召し上がりください。お好みで柚子胡椒を添えられてください。それからこれはうちのメニューに載せてない裏メニューですけど、お得意さんや常連の方に時々リクエストいただいてお出している白子の揚げ出しでございます。こちら鮎の塩焼きでございます。他のお店さんも4代5代6代と続いているお店さんばっかりなんですが、うちは父が初代ですね。で私もどこか板前修行に行ったりとかそういうことをしてなくても全然畑違いの仕事をしてたので、私父がもう全て包丁の仕事っていうのは父から教わったようなところがあって、私からすると父はもう父親ですけど、父親である以上に親方というか師匠というかで、また自分が普段やってることを映すような鏡みたいな存在だし、あとやっぱり一番負けたくないライバルっていうとちょっと大げさなんですけれども、やっぱり父に100点満点をつけてもらえるようなこういう料理をお出しできるようにまだまだ修行の途中かなっていう印象はありますね。